トキ俊一ラジオタイムウィズユー。皆さんこんばんは、トキ俊一です。この番組は僕トキ俊一とリスナーのあなたが週の後半木曜夜に同じ時間を過ごしていく番組です。さあということで、11月23日収録タイミング的にもね、今回のこの収録、番組が終わった直近でこの収録をさせていただいております。ということで今回はですね、その、ラジオタイムウィズユーイベントの感想スペシャルをお送りしたいと思います。改めてお越しいただいた皆様、そして配信でご覧いただいた皆様、ありがとうございました。いろんなね、お返事なんかを SNS とかでもいただきましたし、お便りでもいただきましたし、今回もこのねラジオにはすごいたくさんのお便りを皆様が送ってくださったので、時間の許す限り紹介してまいりたいと思っております。お付き合いください。もう早速ね始めていこうと思いますよ。トキ俊一ラジオタイムウィズユー、最後までよろしくお願いいたします。この番組はポニーキャニオンの提供でお送りいたします。改めましてトキ俊一です。今週もよろしくお願いいたします。さあということで、お便り早速読ませていただこうと思いますよ。1つ目です。よよよさんからいただきました。トキさんこんばんは。先日のタイムウィズユーイベントの第一部に参加させていただきました。恥ずかしながらトキさんのラジオを拝聴し始めてから日が浅く、他のリスナー様のように楽しめるか少し不安だったのですが、そんなことは杞憂で、ゲストの小林雄介さんと共に楽しくお話しされていて、まるで2人の日常を覗いているかのような温かく楽しい空気感を味わえて、とても楽しかったです。トキさん考案のゲームも声優ならではの視点からそれぞれのアピールポイントを聞くことができ、とても面白かったです。私自身このキャラなら誰をキャスティングするだろうと思考しつつ、お二人からのプレゼンを聞くことで新たな視点を持つことができたので、機会がございましたらまたこのゲームをしているところを見てみたいなと思いました。ここ数日でかなり冷え込み、体調を崩しやすい季節となってきましたが、どうかご自愛の上お過ごしください。これからもトキさんの声で様々なキャラクター作品が彩られていくことを楽しみにしております。ありがとうございました。そうね、ゆうすけさんと第一部、いろいろ楽しませていただきましたけれども、もう勝手知ったる感じです。もうゆうすけさんも本当に俺のことを分かってくださってるから、逆になんか日常感っていう風にね、よよよさんもおっしゃってくださいましたけど、こう言ったら俺が後悔してくるみたいなことも多分ゆうすけさんも分かってくださってるんですよね。そういう意味でなんか2019年ぶりのイベントっていうところではこれ以上敵役はいないんじゃないかなっていう風に思って、ゆうすけさんと楽しませていただきました。もっともっとねお酒の話とかしたかったですしね、ちょっとそうゆうすけさんも次があったから、僕もねお酒をあの場で飲むっていうことはできなかったですけれども、いつかねそういう会もできたら面白いなって思いますし、クラフトビールは奥が深いんです。本当にいろんなビールがあって僕も好きなんですけれども、そうね、みんなにもいつかおすすめしたいなとは思いつつ、ビールはハードルが高いですからね、いろいろ話していこうと思います今度ね。でゲーム、皆様もたくさん笑っていただいてありがとうございました。一応まだ括弧仮名で声優キャスティングゲームというか、やりましたけれども、元はねイベントの中でも言ったんですけれども、ちょっとこう声優ポーカーみたいな、芸人ポーカーっていうのをあれテレビの千鳥さんとかまいたちさんと、あと花丸大吉さんとかがやってる番組でね、
そのいや芸人さんたちのカードのプール 山があって、その中から引いてペアを作っていくっていうゲームをテレビでやってたんです。で、あ、これ声優さんでやったら面白いかもなと思ってロケテスト版を作ってみたので、ある程度僕も楽しかったんだけど、いざこう一般の友人を招いてそこでさらにこうテストプレイなんていうのをしてみたんだけど、思った以上に役作るのが大変だったんだよね。麻雀もそうじゃないですか、この役はこの名前がついてるとかそういうのって覚えるの大変だし、そのゲームを始めるまでに結構こう踏まえておかなきゃいけないものがいっぱいあるなって思って、そうなってくるともうちょっとこうハードルを下げたというか、なんとなくで楽しめるゲームを作れないかなと思って、そのカードプールをこう見てたので、その時に思いついたのが、なんかそこにいた友人たちとこうキャラクターと設定をちょっと思い浮かべてもらっていいっつって、でせーので言ってって言ったところからあのゲームが始まったんですよ。そのなんだろう、その場で考えてその場でポンポンって出るこう瞬発力っていうのかな、一人でそれを考えるのはちょっとやっぱりこう大変だし、うん、毎回そういうのをターンで考えるのって大変だったから、逆にこうそれをねこうお互いに一個ずつ考えてもらってやる、だからどういうこう組み合わせになるのかがわからない、さらにその引いた手札をキャラクターを言うまでキャラクターが決まるまで見ないっていうところがこのゲームのミソというか、うん、ああこのキャストだったらこういう役似合いそうだなと思ってキャラを考えるじゃなくて、言った後にめくって、わあこの5人だったら誰が敵役だろうって考えるのがあのゲームの一番楽しいところ。うん、友達たちとこうやってもいいですしね。一番やりたいのは引いた5枚の手札を次はね2カメさんとか3カメさんから後ろから抜いてもらう、うん、俺たちがどういう手札で悩んでいるかを見てもらうっていうのを次はどこかでねやりたいなと思っております。次は僕はエジソンであっちゃんとやれればいいかなとも思っているし、あわよくばアベマさんとかにも持っていこうかななんて思っているんで、皆様応援よろしくお願いいたします。さあ続いていきましょう。トワさんからいただきました。トキさんこんばんは。こんばんは。いつも楽しくラジオ配置をさせていただいてます。先日開催されたラジオタイムウィズユー番組イベント第1部現地にて参加させていただきました。小林雄介さんとのトーク、ヨーヨーヒロオリジナルボドゲ全部見ていてとっても楽しかったです。特にトキさんがオリジナルのボードゲームトキさんオリジナルのボードゲームは観客も参加できて、お二人の引くワードも神がかっていてすごく面白かったです。トークがお上手なお二人の熱いプレゼンを聞いて毎回どっちに拍手しようか迷ってしまいました。またイベント中に丸々持ってゆうすけさんのお家行きますねと何回もおっしゃっていましたが、トキさんが一番ゆうすけさんのお家に持っていきたいものは何ですか、ぜひ教えていただきたいです。冬が近づいてきてますので寒さにはお気をつけてお過ごしください。またラジオイベント開催されますように期待しております。うん、ありがとうございました。ゆうすけさん家に持っていきたいものか、一番でも今持っていきたいなって思ってるのはそれこそこの間言ったあれですね、お魚と包丁とそしてお酒。まあ、なんだろう、ゆうすけさんねもてなしの心がすごくて何にも持っていかなくていいんですよ。言っちゃえばおつまみも用意してくれてるし、お酒も冷やしといてくれてるし、なんだったらそれこそイベントでも言ったようにお風呂入っていいよっても言ってくれるし、何でも揃ってるんですゆうすけさんちって。で人を呼びやすいような間取りの家に住んでくれてて、うん、引っ越したいなって思ってるけどこの間取りがめちゃめちゃ良くてってゆうすけさん言ってて、なかなか引っ越せてないらしいんですけど、なので逆にだから今度はゆうすけさんのお家に、まあお魚はでもねやっぱり香りが気になっちゃうからね、うん、ちょっとまあお魚は改めて考えるとして、もう俺が
こうなんでしょうね、ごひいきにしているあのお惣菜とか、あとワインとか、あのワインも何個も持ってくっても、うん、だからそのスパークリングワインでしょ。あと俺がねすごい最近何かお祝い事の時に買うちょっとグレードの高いクラフトビール、クラフトビールなんだけど瓶でできてるビールがあるんですよ。瓶でとか瓶に入ってるやつがあって、うん、それとあとお惣菜、俺の好きなやつ何品か持ってって、うん、あとはなんだろう、お肉かな、俺が作ったローストビーフとかそういうの持ってって、だからそれやるんだったら俺ん家でいいやな、うん、今ちょっととっちらかってるけど、落ち着いたらちょっとねゆうすけさんとかいろいろお呼びして楽しみたいななんて思いつつ、いろいろやっていこうと思います。年末近いですからね、なんかそういう忘年会の時期も近づいてこよう感じです。あ、ちなみにですね、タイムウィズユーでもあの後みんなでご飯行こうっつってご飯行って、うん、みんなで楽しんだんですけど、その時にもね、あのスタッフさんがいや無事ボールペン、あ、皆様あの来てくださった方たち、あのタイムウィズユーボールペンを買ってくださってありがとうございました。無事完売ということで、あの次は何作ろうねみたいな話してるんです、うん、あの結構現実問題いろいろロット数とかも大変だから、うん、あの何が全てが作れるかっていうとそういうわけじゃないんですけど、1回目はイヤホンを作ったんですね。ラジオを聞く上でイヤホンって大事って言って、で第2弾で去年のコミケで売ったのかな、あのボールペン、あ違うか、あそうだ、スマホクリーナーも作った、あのキーホルダーミヨンミヨンってなってて拭けるやつね。で去年の末とかに、去年末にあのボールペンを2種類展開させてもらったんですけど、今年何にしようね、今年じゃないや、もう今年はできないかもしれないから、次回やるんだったら何を作ってほしいですとかありましたらちょっと教えていただけると嬉しいななんて思っております。ありがとうございました。じゃあもう一ついきますかね、マヨリンゴさんからのお便り読ませていただきます。トキさん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。トキシュンイチラジオタイムウィズユー番組イベントお疲れ様でした。第一部に現地で参加させていただきました。とても楽しかったです。全部楽しかったですが、個人的にはトキさん自作の声優カードバトルが一番楽しかったです。事前に募集をかけていたのはこのためだったのかとワクワクしました。また神がかっていたお題の引き、お二人の熱のこもったプレゼンなど見どころ満載でした。笑ったりキャスティングを真剣に考えたりと緩急があって楽しかったです。素敵な時間をありがとうございましたやっぱり僕、うん、自分で言うのもなんですけど、結構ね自信がありました。あれはあの僕たちだけじゃなくて皆様にも楽しんでいただけるんだろうなと。まずね、実は僕ほら白井雄介さんの YouTube 出たでしょ、あの時に実はね白井さんと一緒に俺テストプレイしたんです。動画を一通り撮影終わって以上で終わりになったんで、ゆうすけさんにありがとうって言ってくれたから、ゆうすけさんちょっとお時間ないですっつって、動画とかじゃなくて単純に僕が作ったボドゲをちょっとテストプレイしたいんで、ちょっと付き合ってもらえませんかって言って、で白井さんに何プレイか一緒にさせてもらったんです。もうバカバカに面白くて、で2人でやった後白井さんが「これやりたかった!」って動画で言うね、動画回してないところで言ってくれて、もしかしたらねそれをあのボドゲを引っ提げてゆうすけさんの YouTube にまた乗り込むかもしれません。うん、その時はまたね見ていただきたいななんて思いつつ、見てる人たちも楽しめるっていうのがね本当にいいよね。ほらいつどこで誰が何をどうしたのさ、エチュードを決める時のあれあるじゃん、エチュード参加する人が5人いたらそれぞれでいつどこで誰が何をっていうのを1人1個ずつ考えて、それが合体したシチュエーションでハイスタートみたいな、あれがこうなんかうんうまくこう何やったこともあったからね、うん、経験として生きたのかななんて思います。とはいえね、伝説のポケモンマスターは
なかなかない引きですよね。うん、まあそういう面白さもありつつ、まあ、あの商品化をするのはねちょっと難しいなと思うので、皆様もぜひあの自作していただいて、自分の推しの声優さんを、例えばほらクリスマスパーティーとかあるでしょ、あるでしょっていうのもおかしいけど、そういう時とかにあの自分の推しの声優を 10人なんかカードに書いてきてって言って、書いてきてもらったのをバッて集めて、それでこう1対1でカードバトルとかするのは面白いかもしれないですよ。ちなみに僕はあれ200枚ぐらいあるのかな、うん、あのシャッフルするのが大変ですけれども、テプラみたいなので、あのテプラみたいなあの、まあ、プリンターで今シールを印刷できるんですよ、うん、にあの声優さんの名前を創英各ポップ隊でブワーってプリントアウトして、それを仕事帰ってきて夜中の1時ぐらいにお酒飲みながら YouTube 見ながら定規でこう切って、それを画用紙に貼って、それを裏からこう黒い画用紙と重ね合わせて、スリーブと呼ばれるあのポケカとかをね、保護するフィルムとかにスッて入れて厚みを持たせてデッキを作ったんですけど、みんなそこまでする必要なくて、手書きの画用紙とかもうあの100均のトランプとかにこうサインで書いてやるとかでも、名前書いてやるとかでも多分盛り上がると思うんで、やってみてください。はい、さあということで、ここまでは一部のお便りをたくさん紹介させていただきましたが、二部のお便りをここからは紹介していこうと思います。さあということで、みゆんさんからいただきましたお便り紹介します。ときさんこんばんは。先日はときしゅんいちラジオタイムウィズユー番組イベントにて楽しい時間をありがとうございました。第2部を現地にて参加させていただきました。まったりとときさんの話したいことを聞きながらリスナーさんを交えて会話を楽しむことができて、まさに理想のイベントでした。よかった。タイムウィズユーの雰囲気がそのままイベントに現れましたね。お仕事図鑑ではお写真含めて貴重なお話を聞けましたし、お便りコーナーでは時々ジェネレーションギャップを感じつつ懐かしさに浸ることもあり、終始とてもいい空気感で時間が過ぎるのがあっという間でした。個人的に時選びますのコーナーで時間とジェネレーションギャップの関係で中断となったクラム派は比叡派の結果が知りたいです。自分は比叡派に1票。本当に楽しかったので、またぜひともイベントの開催をしてくれたら嬉しいです。素敵な時間を改めてありがとうございました。みゆんさんからいただきました。うん、本当に2部は何だろう、いつものタイムウィズユーのこうちょっと拡大版みたいなでやらせていただいて、みんなが優しく僕の話を聞いてくれつつ、うん、こう笑ってくれて、しよし俺も話したいことが好きに話せたかななんて思います。そうね、時選びますは本当にこう、うん、なんだろうな、まあ僕はこのお仕事を始めて10年目、で 来年10周年っていうのになるわけなんですけど、こういろんな方に応援してもらえるようになったなっていう感じを、うん、感じました。ジェネレーションギャップっていうか、うん、その当たり前のように俺が好きなもの、例えばミニ四駆とか悠々白書とか、うん、そういうものをいっぱい話してきたけど、そうだよね、それに触れてない人たちも当然としていらっしゃるしねって思って、なんか反省とかそういうことじゃなくて、なんかラジオとかそういうイベントだったりとか、そういう時に話す時に、じゃあよりみんなが楽しめる内容にするためにはどういう話をこう考えていけばいいだろう、用意していけばいいだろうなっていうことをこう、うん、考えさせられるというか、うん、そういう気づきのあったイベントでもあったかななんて思います。ありがとうございました。ちなみにクラマ派か比叡派かっていうと、性格で言ったらやっぱりクラマ、うん、でも技の魅力で言ったらやっぱり、うん、比叡かな。でもあの、うん、キュービモードにクラマモードになったクラマっていうのかな、本気モードになったクラマと比叡だとめちゃめちゃいいバトルをする、僕の中では。ちなみに僕が一番推している誘惑キャラクターはジンでございます。あの山口勝平さんがやってたあの風使いですね。あの刃が大好きでございました。
さあ次いきますよ。なおさんからのお便りです。ときさんはじめまして、こんばんは。初めてメールを送らせていただきます。タイムウィズユー番組イベントお疲れ様でした。私は第2部に参加させていただきましたが、私たちリスナーの質問に答えてくださったり、未公開のお写真を見せてくださったり、とても楽しい時間でした。クイズ内で話されていた幽遊白書ですが、私はまだ見たことがないので、これを機に見てみようと思います。また機会があれば参加したいです。最近急激に寒くなってきましたので、トキさんスタッフの皆さん、体調にお気をつけてお過ごしください。これからも応援しています。幽白は、ぜひみんなにも見ていただきたいなって思います。ジャンプ系列の、まあ、ハンターハンターとかを書いてるね、富樫さんの、まあ、作品、アニメも数年やってましたからね、すごい作品でございました。男の子も女の子にも大人気で、まあジャンプ系だとほらよくね、能力系バトルってあるじゃないですか。それの妖怪をモチーフとしてかな、お化けをモチーフとしてバズった一つのビッグタイトルなんじゃないかなって思います。いろんなね、必殺技がいっぱい出てくるんで、どの技が好きみたいなことを子供ながらに話してましたけど、なおさんが誰を好きになるのか楽しみですね。よかったら教えていただきたい。ちなみになおさん、これを SNS で言ってみると面白いですよ。最近幽々白書を推しに勧められてハマったって SNS にポストしてごらん。そうすると幽々白書大好きな先輩方が、何、誘惑好きになった、え、どこまで読んだ、ん、誰が推しになった、どの技が好きって、いろんな方たちがね、なおさんの周りにこう集まってきてくれると思うので、ぜひぜひ楽しんでいただきたいと思います。さあ次、かぼちゃプリンさんからいただきました。ときさん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。12日に開催されたタイムウィズユーのイベント第2部の方に参加させていただきました。いつものラジオのような温かくゆったりとした雰囲気でありながら、イベントだからこそできる生おしばきや選びますなどのコーナー、とても素敵でした。ふつおたのコーナーで寄せられた遊びは、私が知らないものや名前は知ってるけどどんなものかわからないものが多かったのですが、トキさんのお話やファンの方々の反応で、その遊びがどれだけ楽しいのかを感じることができました。イベントでお話しされていたポケモンやスマブラは友達からもおすすめされているので、機会があったらやってみようかなと思います。そうだよね、そういうふうにまだその知らないっていうところもあって、そういう人たちにね、もうかぼちゃプリンさんみたいに、そんな遊びがあったんだ、面白そう、私もやってみようかなって思ってもらえることが僕はすごい好きで、できればもっとじっくりそこをこう伝える時間が欲しかったなーなんて思ったりもするけど、そればっかりになっちゃうのもまた飽きてつまらないですしね、ああいう、塩梅がちょうどいいのかななんて思います。スマブラはでも、格ゲーですけど、格ゲーらしからぬ本当に何気軽さっていうのがあるんですよ。コマンドが本当にいらないゲームなので、すぐ遊べてすぐ楽しいと思うので、ぜひね、友人とかがいたら、あと多分家に人を招くでしょ、でなんかこう遊んでる時に、なんかゲームやろうって話になった時に、なんならあるって言われた時に、スマブラとかはあるって言った時に、ああスマブラならやろうよって言ってもらえるゲーム第1位だと思う。あとはマリオカート、ここら辺は多分ね、家にあったらみんなでやれると思うので、ぜひぜひやってみてください。はい、ということでお便りまだまだたくさん届いてたんですけれども、ありがとうございました。皆様ね、参加していただいて、配信でも見てくださった方たち本当にありがとうございます。 SNS での感想本当にためになったし嬉しかったです。またああいうイベントができるように頑張っていこうと思いますので、今後とも何卒タイムウィズユーをご贔屓によろしくお願いいたします。お便りは引き続きtime@joqr.net までよろしくお願いいたします。さあということで、今週も一曲聴いていただこうと思います。改めてこのラジオのコンセプト楽曲を聴いていただこうと思います。トキ俊一で Time with you。眠
ふりを忘れてしまう。そんな夜本当にここまで続けられていることに感謝でございます。これからもよろしくお願いいたします。時俊一でタイムウィズユーでした。お送りしてまいりました時俊一ラジオタイムウィズユーイベント感想スペシャル回、そろそろお別れの時間でございます。番組ではリスナーの皆さんからのメッセージをお待ちしています。宛先はおはがきの場合郵便番号 105-8002 文化放送時俊一ラジオタイムウィズユーまで。メールの場合すべて小文字で time@joqr.net まで。タイムの綴りは time です。この番組は YouTube時俊一オフィシャルチャンネルにてアーカイブが配信されています。詳しくは公式 X のお知らせをご確認ください。続いて僕時俊一からのお知らせです。時俊一バースデーライブ2023グロリアスワールドブルーレイ&DVD そして写真集アライブが発売中です。さらに来年1月放送のアニメ2つタイアップがございます。テレビアニメループ7回目の悪役令嬢は元敵国で自由気ままな花嫁生活を満喫するのオープニングテーマアナザーバースデーを収録したミニアルバムが1月の24日そしてテレビアニメ月刊妄想科学のエンディングテーマサイエンスが2月の21日にそれぞれ発売いたします。それぞれ店舗別の特典やリリースイベントも決定していますのでアニメと合わせてぜひお楽しみに。そしてそしてこちらのループ7の方の曲アナザーバースデーはなんと来週に結構大きな追加発表があるかもしれません、このラジオで。なのでぜひぜひ来週楽しみに待っていただければななんて思っております。よろしくね。ということで241回の放送をお送りしてまいりました。まだまだたくさんお便り来ててさ、その中には韓国とか、から参加してくださった方とかもいらっしゃったりとか、あとはねおしばきの写真とかを実際にもうそのチャレンジしてみましたっていう方たちもいたりして、スタバのねお写真を素敵に撮ってくださった方とかもいらっしゃったりして、今見てますけどめちゃめちゃいい写真なんです。さすがもうすぐ活用できてる、素敵ですねっていう方もいらっしゃったりとか、本当にいろんな方たちがこのラジオ楽しんでくださってるんだなと思いましたので頑張ってまいります。これからもよろしくお願いします。それではお別れのお時間です。この時間のお相手は時俊一でした。来週も僕と同じ時間を過ごしましょうね。バイバイ。この番組はポニーキャニオンの提供でお送りしました。